デジタルパフォーマーの移動について。でデジタルパフォーマーの移動は点キーで基本的にできます。で、エンターで開始かな、どうしようか、エンターで再生ね。で2で一時停止、もう一回2で一時停止、で0で停止、ドットどうなる、あはーん、あ、すごい。ドットだと、これで、例えば指定でしたっけ、はーん、知らなかった。点キーのドットだとこう、普通のドットは、ちょっと違うみたいな。はーん、で、点キーの1で頭。で、3だと録音開始。で、6。点キーの6、数字の6で、1小節ずつ進む。プラスだと4小節ずつ進む。5だと数字の5で1小節ずつ戻る。あーん、あ、1小節か。数字の4で、4小節ずつ。うん、便利だ、うん。で、プラス自分で設定したマーカーを移動したいとき。こういうときね。は、コントロールとシフトを押しながら普通の点キーじゃない方のドットを押すと次のマーカー、次のマーカー、次のマーカー、次のマーカーに移動。カンマをシフトコントロールプラスカンマを押すと前のマーカー、前のマーカー、うん、これができれば大体ね移動はいけるんじゃないでしょうか。では